でのセッションとかをやっていたんですけど、はい、オンラインの方でスクールをやっていきたいなとかっていう思いがあって、留学後は合計で49万4千円の売り上げになりました。皆さんこんにちは。こんにちは。今回は受講生さんで夢や理想を叶える専門家の水谷さんと一緒にですね、実績対談を取っていきたいと思うんですが、本日はですね、受講生の水谷さんが入学4ヶ月でですね、商品ゼロの状態からオンラインサービスを構築して4ヶ月で49万4千円という月商をですね、達成された秘訣についてね、動画を撮っていきたいと思うんですが、本日はよろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。では簡単に今の業種ご活動内容を教えていただけますでしょうか。今は実店舗ではヨガのスタジオを経営しています。あとはオンラインで夢や理想を叶える専門家ということで、引き寄せだったり心理学、マインド面でのオンラインスクールを開催をしています。では入学のきっかけというところも教えていただけますでしょうか。入学のきっかけなんですけれども、実は私は北野さんのことを存じ上げていなくて、 VIP で入学をさせていただいてるんですけど、一緒に入学をしたビジネスのパートナーの方がすごい方がいるよっていうことで紹介していただいて、そこから入学を決意しました。ありがとうございます。うちの学科 VIP コースの場合はビジネスパートナーと一緒であれば2名参加権利が使えますので、それで一緒に、ね、ご参加いただいたというところで、ちなみに入学前と後の状況とかも聞いていきたいんですけども、入学前の状況はどんな感じだったんでしょうか。入学前の状況なんですけど、私は実店舗をやってる関係で対面でのセッションとかヨガとかをやっていたんですけど、オンラインの方でスクールをやっていきたいなとかコーチングをやっていきたいなっていう思いがあって、入学後は今そこのスクールを開催できたっていう変化があります。ご入学前の状態だとパーソナルヨガやマインド面のコースはやっていたけども、商品がゼロっていう状態から、次ご入学後のですね、具体的な売上面的な変化というところも教えていただけますでしょうか。留学後は3ヶ月のコースが9万8千円のコースなんですけど、お一人と6ヶ月の19万8千円のコースがお二人受講いただいて、合計で49万4千円の売上になりました。おめでとうございます。ありがとうございます。今回それだけの、ね、売上を、しかも商品ゼロから、ね、構築して4ヶ月ですでに 4,50 万ぐらいっていう売上を上げられている秘訣というところを聞いていきたいと思うんですが、まず水谷さんの場合はインスタグラムをですね、もともと運用していたヨガの方の、ね、アカウントが1000フォロワーぐらいあって、それとはまた別でアカウント作りましょうっていうことでゼロから作り直したんですよね。はい。ということでですね、こちらに出ているインスタグラムがですね、さえさんが新しく構築されたインスタということになるんですけども、もともと旧アカウントからも誘導していきつつ、こちらのアカウント両方の軸でね、発信をしていっているというところで、まずはインスタグラムで意識しているポイントだったりとか施策、それこそ旧アカウントとかもそうですし、あとこちらの新規アカウント、一応こちらがね、1270人いるフォロワーが旧アカウントのね、アカウントになるんですけども、運用で意識しているポイントとかあれば教えていただけますでしょうか。元々の旧のアカウントは実際にお会いした方とかもフォローしてくださってたり、ヨガの生徒さんとかもフォローしてくださっているので、なるべく私のライフスタイルだったりとか考え方を発信していこうっていうふうに思っていて、インスタライブをメインにやっていました。新しいアカウントに関してはオンラインで商品も構築していきたいっていうところで、新しい方にアプローチをしていきたい、そういう時にどういうアカウントを作っていいか私の中でも全然わからなかったところを北野さんに見ていただいて、こういうことしたいよっていう話から、じゃあこういう形がいいんじゃないかっていう形で、新しいプロフィールの名前だったりとかプロフィールの内容もろもろを全部やっていただいて、でそこからこれでやっていこうっていう私の決意が決まった新しいアカウントになります。こちらはまだインスタライブはやってないんですけど、リールをメインにやっています。こういう形でリールとかフィードとかもね、統一感のある形でデザインとかもね、一緒に構築させていただきまして、発信をしていただいているというところですね。なので一応新アカもやりつつ旧アカの方でねライブをされていて、よくあるのが旧アカから新アカに移行するときってどうすればいいんですかってことなんですけど、プロフィールから新アカの方に誘導されてるっていうところですよね。アットメンションでこういうところですね、誘導していくと。で今回ねご契約3名の方いただけたということですけど、インスタグラムのライブで発信をされていて、そこから動線としては LINE に登録いただいて、はい、そこから個別相談で売れていくというような流れになりますでしょうか。はい、そうです。インスタグラムでライブで発信をしていき、そこから LINE、 そしてそこから個別相談から販売の流れに関して、まず LINE の配信でね、意識しているポイントとかもあれば教えていただけますでしょうか。新しく LINE も作ったんですけど、なかなかそちらの登録が思うように増えていかないっていうところで、インスタライブから 5days チャレンジっていうのをやってみようと思って、 LINE でここに繋がれるようなチャレンジをやるっていう風に決めて、そこで新しい LINE に登録をしてもらうっていう形を取りました。その5日間のチャレンジの中で、いろんな気づきとか教育面含めたそういう裏テーマを作り
つつ5日間個別に交流を持ったっていう感じです。5日間チャレンジっていうのは Zoom で1対多でセミナーを5日間やるのか、それとも個別で一人一人バーって5日間やっていくのかというと、5日間チャレンジをやりたい人っていう形で募って、その時に19名の方が参加してくださったんですけど、それは Zoom ではなくて私から LINE でメッセージを送る、でお題を出してそのお題に対して返信をするっていう1対1の LINE での、あ、もうチャット上だけのところですね。そうです、文章だけで時々動画を送ったり LINE で動画を送るといいよっていうのも教えていただいたので、その中で入れ込んだりして距離感をちょっと詰めていくっていう形からの個別相談っていう流れにしてみました。これ結構ね、動画見てくださってる方もね、すごい目から鱗のやり方だと思うんですけど、一般的に3日間ローンチとかいわゆるライブローンチという人もいますけども、5日間ローンチっていうものって Zoom とかでセミナーを5日間連続でやったりとか3日間連続でやったり、ライブを5日間連続でやったりするっていうのが鉄板なんですけど、水谷さんの場合はそれをチャットのやり取りにして一人一人を個別でやっていって、最後に個別相談を一人一人していくっていう形にやることによって、チャット上だけでもローンチをかけていくっていう意味での信頼関係をね、一人一人個別で構築していくことができるので、本当に一人一人ね5日間個別面談してるぐらいの親密度まで持っていくことができたんじゃないかっていうところがね、今回のポイントになるかなと思います。そこから 5days をやった後に一人一人個別相談をしていくっていうところなんですけども、そこでセールスで具体的に意識したポイントとかもあれば、あとは相談の流れですね、当日の教えていただけますでしょうか。相談の流れは 5days でいろんなこの方の悩みだったり考えっていうのを私は入手できていたので、そこに対しての話とか私からのアドバイスっていうのと、あと一人では夢とか理想が叶わないよねっていうところで私がサポートしていきたいっていうふうに本当に心から思った人にその思いをラブレターのように伝えていったっていう感じを意識しました。 5days からの相談の流れでよくあるのが、個別相談でアドバイスしていい話聞きました、ありがとうございますで満足して終わっちゃうパターンがあると思うんですけども、そこは水谷さんの場合どういうふうなフックで販売につなげていった流れになりますでしょうか。今までそういう話をした時に実際そうなったことが何回かあって、今回は北野さんのアーカイブとか電話ローンチのところ、電話ローンチの話とかを何回も見て自分の中でイメージして、このままさよならしたら絶対にこの方飛躍しないなとか、そのまま変わらないなっていう気持ちを自分の中にセットしていったので、そこはすごく意識をしました。自分の商品がなぜあなたにとって必要なのかであったりとか、あとは独学のままだと解決できないっていう限界値っていうところを個別相談で示してあげることによって、サービスの必要性とかをしっかりと伝えていくっていうところがね、すごい重要かなと思いますが、次にですね、今回ですね、制約率面的にはどんな感じでしたか。19名参加してくださっていて、個別相談には8名来てくださって、そのうちの3名が制約してくれていて、あとお一人はダウンセル商品を購入してくれてるっていう形になっています。9万8000円の下のダウンセルの商品なので、それを含めると大体月収で言うと50万ちょっと超えるかなって感じですかね。そうです。合計ダウンセルも入れると4件ね、ご制約ということなので、19名来ていただいて8名個別相談来ていただいて4件ご制約なので、個別相談来ていただいたうちからすると 50% ぐらいの制約率で売れているということなので、今後ねさらに値上げだったりとか制約率アップっていうところを目指していけばね、すぐに月100、200はね目前かなっていうところではあると思うんですが、今回これぐらいね売上げ上げられた秘訣っていうところで、セールスの前段階でしっかりと興味づけをしていったりとか教育していくっていうのも結構重要だと思うんですけども、何か今回の 5days の前とか後とかでやられた施策とかもあればね、ついでに教えていただけますでしょうか。夢と理想を叶えていくっていうところで商品を販売したいなと思っていたので、夢と理想を叶っていないっていうところの気づきをみんなに持ってもらいたくて、まず最初に 5days の前にインスタライブでそういう話をするっていうところと、何が一番大事なんだよっていう話をして、それを一緒にやっていこうっていう 5days を持っていきました。 5days が終わってから 5days はこういう意図があったんだよっていうところの、またインスタライブをやって、それを見てもらいながらいろんな気づきとか、さえさんこういう意図でやっていったんだなとか、こういう考えでやってくれているんだったらもっともっと一緒に伴走してもらいたいなっていうふうに思ってもらえるようにライブで挟んだ感じになります。5日間のねチャレンジの前と後ライブをするっていうことで、しっかりと興味付けだったりとか教育ってより強くねかかりますので、売れやすくなっていくっていうね、こういった施策はね皆さんぜひね参考にねしていただけたらと思いますが、ちなみになんですけども、今回 5days チャレンジに募集されたのはインスタのストーリーズからとかですか、ともライブで告知してって感じですか。ライブの告知とインスタのストーリーズと、あと LINE からも募集はしました。その3つから集客をしていって、その前と後でライブで挟んでっていうところですね。あと実際に通ってくださってる生徒さんにも対面で言ってっていう形です。ヨガのお教室の生徒さんにも来た時にはぜひぜひみたいな形で、だから本当にこの動画見てくださってる方も、ストーリーズで募集したらいいですかとか LINE で募集したらいいですかって質問がねたまに来るんですけども、結局全部っていうね、ライブもストーリーズもリールでも使えるものは全部使って告知していきましょうっていうところがね本質になりますので、次にですね、その他講座運営や商品設計などで意識されたポイントがあれば教えていただけますでしょうか。オンラインでの商品はまだない状態だったので、どうしていいかわからない
なかったんですけれども、うん、北野さんにサポートラインで相談させていただいたところ、商品がねない場合でも大丈夫ですよっていうことで、商品の提案の仕方とかその人に合わせてサポート期間とか金額決めて提案していきましょうっていうふうに教えていただいたので、その通りに商品を提案をさせていただきました。で、金額の面も最初は少し自分で考えてやったんですけど、それがあんまり来てくださった方にはバシッと刺さらなかったので、北野さんがじゃあ3ヶ月このぐらいだよ、6ヶ月このぐらいだよっていう金額を本当素直にそのまま提示をさせていただいたところ、制約をもらえたっていう感じです。価格設定とかもね一緒に考えながら構築させていただきましたけども、では次最後ですね、入学して改めて良かったことあれば教えていただけますでしょうか。良かったところは良かったところだらけだなっていうふうに思ってて、まだ4ヶ月なのでこれからもねもっともっと多分良かったところが出てくるんじゃないかなっていうふうに思うんですけれども、進み具合によっていろんなコンテンツサイトだったりアーカイブを自分で選びながら見て復習ができるっていうところがすごいいいのと、全部網羅してるよって北野さんもいつも言うんですけど、全ての点において網羅されてるなっていうのを本当に今実感してる感じです。その時は分からなくても、進んでいく段階でちょっとつまずいたり分かんないっていうところを、どこかそこのコンテンツサイト見ると全部載ってるみたいな感じなので本当にありがたいっていうところと、あと北野さん潜在意識とかもやられてる方なので、マインド面での私の変化がすごく大きくて、セルフイメージが書き換わっていったりだとか、多分講座の中で意識されてるのかどうか分からないですけど、いろいろな引き上げてくれることとかマインドセットの話とかたくさん出てきて、私はそこにすごく影響を受けて、自分の中のセルフイメージが入学前と今とだと本当にガラッと変わっています。嬉しい言葉ありがとうございます。オフ会とかリアルセミナーの時もおっしゃってましたよね、セルフイメージがすごい変わってきてるっていう、本当にそういうマインド面的なところもね変化があったかなっていうところですかね。そうです、うん、ございます。では最後ですね、この動画を見てくださってる方に向けて、これから SNS を始めていきたいって方だったり、うちの宗教学科の入学を検討されている方だったりいると思うんですけども、そういった方々に向けて一歩踏み出していきたいなっていう方に向けて、何か一言最後メッセージがあればいただけますでしょうか。北野さん本当にすごすぎるので、ちょっと敷居が高いなと思う方もいらっしゃるかもしれないんですけどゼロからでも本当丁寧に教えてくれて、復習を何回もした方がいいよっておっしゃってくれるんですけど、見れば見るほど本当に理解ができるようになってくるし、あとは全部完璧じゃなくても一つやったらいいよみたいな、そういう優しさも本当にあるので、私はめちゃくちゃおすすめです。一歩踏み出したいなっていう方、あと何がわからないかわかんないなっていう方もぜひおすすめをしたいなっていうふうに思っています。ありがとうございます。今回ね、水谷さんと一緒に実績の声取らせていただきましたが、最後に水谷さんの LINE 公式アカウントとインスタのリンクもね概要欄に貼っておりますが、こちら登録していただくとね、水谷さんの LINE もめちゃくちゃ上手で勉強になると思いますし、さらに今だけね LINE 登録プレゼントがあるということで、簡単こちらもご説明いただいてもよろしいでしょうか。はい、ありがとうございます。新しく作った引き寄せ心理学とかの方の LINE ですけど、ビジョンマップの作り方の動画をプレゼントしています。2024年に向けてどんな夢を叶えていこうかっていうところを動画を見たら分かるようになっております。はい、ありがとうございます。ということで、ぜひね皆さんこちらのビジョンマップをね LINE 登録していただいてゲットしていただけたら嬉しいなというふうに思います。それではね、水谷さん本日はねお時間いただきまして本当にありがとうございました。ありがとうございます。はい、今回も動画を最後にご視聴いただき本当にありがとうございました。最後に私から特別なご案内があります。下の概要欄からこちらに出てる私の LINE 公式アカウントに登録いただきますと、僕自身が今まで4年間で累計14億円売り上げてきた SNS マーケの本質をまとめたこちらに出てる豪華11大特典っていうのをプレゼントさせていただいております。それでは一つずつ詳しく見ていきます。1つ目、毎月2000万売れる SNS× ライブ動画マーケティング徹底解説講義動画。2つ目、月1000万売れる SNS 集客改善徹底解説動画講義。3つ目、文字だけでバズるリールショート動画集客完全講義動画マニュアル。4つ目、問い合わせが爆増する LINE リッチメニューの作り方徹底解説講義マニュアル。5つ目、 SNS マーケで高額商品が爆売れする魔法のテクニック大公開完全講義動画マニュアル。6つ目、月100人集客できるインスタライブ集客完全ロードマップ。7つ目、業界最先端のインスタ集客ノウハウを詰め込んだインスタグラム超集客を電子書籍。そして8つ目、一番優しい LINE でステップメール配信術電子書籍。9つ目、プロが教える5ヶ月でインスタ1万フォロワーを増やすインサイト分析完全攻略講義動画。10個目、インスタインサイト分析の自動計算テンプレシート。そして11個目、 LINE× インスタ超集客をプレミアム攻略セミナー、通常参加費1万円のところが無料で参加できるプレミアム参加チケット。これら豪華11大特典を無料でプレゼントさせていただきます。こちらはね11大特典なんですけども、ぜひ概要欄から私の LINE に登録いただいて、こちらに出ている11大特典とですねそのままメッセージを送りいただけましたらプレゼントがね自動で届きますので、ぜひこちらを手に入れて、ぜひ皆さんの売上アップそして集客を加速させるためのヒントとしてねご活用いただけたら嬉しいなというふうに思います。それではね、これからも日々有益な情報をどんどんお届けしていきますので、これからの動画もぜひ楽しみにしていただけたらと思います。それではね、今回の動画も最後までご視聴いただき本当にありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。